野田。さて左のスペース杉岡入れた、いいボール来た、シュートだ、山崎決めて先制、湘南ベルマーレ。まあ、それぞれの考えていることがつながった攻撃だと思いますし、はい、最後のキス杉岡のところにはプレッシャーかけられなかったんですよね。そうですね。さあ斉藤が出てきます、左を使った杉岡シュートだ、こぼれ球、押し込んだ、決めたのは野田、湘南2対0。まあ、潰れたところに対するやっぱサポートが早かったですしね、野田のランニングで少し鹿島のディフェンダー引っ張ったところで杉岡に持ってきましたから、はい、あとは、まあ、リフレクトしたボールをよく触れたなと思います。長木がブロックしたんですが、はい、今山本のところにボールを持ってきましたが、彼ヘディング強いですから、はい、まあ、一つあそこで起点作るのもありですね、はい、スルッと抜けた白崎、おっとシュートは土井、セルジーニョー、1点返した鹿島、早い段階での追撃弾、大きな1点です。大きいですね。人数は足りているように見えましたけどね。山根と坂のところでうまく処理ができずに、そこを土井が狙ったと、はい、あとよくセルジーニョを詰めましたよね。スローインからでしたから、湘南からするとちょっともったいない失点でしたね。そうですね、はい、冷静に沈めました。伊藤翔、中央でしたかね、はい、ああ時計ありますね、まあ、いわゆるパネンカみたいな感じでしたね、はい、時にねキーパーが動かないで止められてしまう時もありますから、はい、さあ質の高いボールを供給した夢咲、ファーサイドヘディング、坂が決めた、3対2、土壇場勝ち越しは湘南ベルマーレ。まあ狙った通りのプレーだと思うんですよね、はい、先にまあ回り込んで長木に対して前向きにやっぱりチャレンジをして彼の上でヘディングができてますから、ポジション取りのところでかなり優位に当たったと思いますし、首を振りすぎずにしっかりこうミートすることを心がけたので、ゴロー後にボールを取ってきましたね、はい。